皆さんこんにちは。パソコンインストラクターのミントでございます。レンズ型のテレビ届きました。1回目の商品がね、返品、まあなんで返品したかというと、画面が真っ赤っかだったから、うん、これはおかしいと思って返品したんで、それが昨日の話かな。あっという間に届きました。もう、わずか1日で。代替品が届きまして、そしてですね、使ってみたところですね、この右目のところになるほどと思うようなパソコンの画面と変わらないような映像がですね、映ってます。すごい。今ね、メディアプレイヤーの再生画面が見えてるんだけど、もう一度再生、ライブラリに移動、以降のプレイリストを再生、文字が普通に読めてる。多分このフォントのサイズは12ポイントぐらいなんだけど、十分に読めてますね。すごいです。で、左側の方はね、普通に景色も見えてるんで、会話しながら目の焦点の距離を変えるだけで文字を読んだり、映像を見たり、あと会話の方に参加したりってことができる。そうだね、Windows で言うと、Windows の中に書いてあるファイル名が読める。デスクトップ、ダウンロード、ドキュメント、ピクチャー。画面の真ん中にあるような文字は読みやすいけど、画面の左側、端っこの方に行くと結構文字が読みづらくなります。上とか下とか、まあ、端っこの方はね、あるのはわかるっていうレベルなんだけど、見えない。見えにくい。で、両目開いてるとどうしても風景がね、見えちゃうんで、意識をね、右目に集中させないとね、画面、何が映ってるのかわかんないです。でこれでね、YouTube 動画なんかを並行して映しますと、ファイナルファンタジーの動画なんか再生してたんだけど、いやー、見れます。十分十分。難点は、音が聞こえないんで、これ映像専用のモニターなんで、Bluetooth のヘッドセットをね、別途用意する必要があると思いました。多分こんなんで大丈夫です。Bluetooth のね、イヤホン。これをつないで、そっちの方に音声の出力が来るようにすれば、多分音声聞きながらね、映像見ながらね、楽しめる。で、充電時間が90分だそうです。90分充電して90分見られる。充電時間イコール再生時間って、なかなかすごいもんです。で、実際再生してみたけど、大体やっぱ90分ぐらいでね、電池切れを起こす感じでした。だから短い動画とかだったら見られるんだけど、長い大長編の映像とかこれで見ようとするとちょっと苦しいかもしれません。まあそういう用途で多分作ってないんでしょうけどね。もともとの用途はね、これドローンの映像を映すサブカメラとして使うとか、そんなような感じで使ってくださいね、みたいなことがね、説明書というか、そこの方に書いてありますね。デジタルカメラとかの、被写体合わせとかに使えるって書いてありますね。スマートフォンなんか繋いだ場合には、スマートフォンでカメラを映すと、そのカメラの映像が見えてるんで、ポケットに忍ばせとけば、バックカメラとしても利用できるかもしれませんね。バックミラーのように後ろを見ることができる。後ろに死角がなくなるって感じです。今後もね、このカメラを使っていろいろと実験をしていこうと思いますので、また分かったことがあったら、皆さんにシェアしていこうと思います。近未来を感じるデバイス、片目用ヘッドマウントディスプレイでした。